SMBC 日本シリーズ2022 MVP に輝いたのはオリックスバファローズ背番号99。おお、ね、もうやったじゃん。いや、杉本選手おめでとうございます。中はザコキャラになってたけどやりました。まずは日本一になった今のお気持ちから聞かせてください。はい、もうめちゃくちゃ嬉しいです。これぞラスボス感が出てきますかね。これ一丸で掴んだ日本一だと思いますが、その中での MVP、いかがですか？全員で勝つというスローガンのもと、本当に全員で勝った日本一だと思います。今年も遅れた日本シリーズでした。戦っていていかがでしたか？いや、 やっぱりあのヤクルトさんめちゃめちゃ強かったですし、去年、やられて悔しい思いしてたんで、はい、あのやり返せてよかったです。私は杉本選手自身苦しい時期もあったと思いますけれども、そんな中でこの MVP という賞は今後にも大きく関わってくると思うんですが、そのあたりはいかがでしょうか？はい、シーズン中全然ダメだったんで、はい、まだまだ課題だらけなので、このオフしっかり練習して来年もっと活躍できるように頑張ります。としては大エース山本選手がいない中での残りの戦いということになりましたけれども、選手間ではどういう気持ちがありましたか？由伸以外にもいいピッチャーたくさんいるんで、僕は心配しなかったです。ファンの応援というのはどのくらい耳に届いていたんでしょうか？はい、今年からお客さんがいっぱい入るようになって。そうなん拍手だった。すごい大きくて嬉しかったです。それではサンドウィッチの1年間応援してくれたファンの皆様に一言お願いします。はい、1年間応援ありがとうございました。2022年度のプロ野球はこれで終わりますが、来年はもっとたくさんの人に見に来てもらえるように、そして、3連覇もう一度日本一目指して頑張るので、また。いいぞ。いいぞ。